失礼します。次は西早稲田、西早稲田でございます。新宿区ではポイ捨て禁止条例により空き缶、吸い殻などの投げ捨てが禁止されています。皆さんのご協力をお願いします。車内転倒事故防止のため、お立ちの際は必ず手近の手すり、つり革におつかまりくださいますようお願いいたします。次は西早稲田でございます。次、止まります。バスが止まるまでそのままお待ちください。さあ、西尾沢です。発車します。お願いします。この先、左に曲がります。お立ちの方はご注意願います。次は関西園公園前、関西園公園前でございます。面影橋近く、大人も子供も楽しめる。皆さん、バス内お越しの方はこちらでお降りください。そうじゃない？お知らせいたします。都内にお住まいで満70歳を迎えられた方は、都内の路線バス、裏側がそうでしょ。あ、レギュラーもご利用できる東京都シルバーバスを応援することができます。詳しいことはご営業するお客様センター、電話03-3816-5700、または東京バス協会までお問い合わせください。次は関西園公園前でございます。次はグランド坂下、不動産のことなら平山町市へ、賃貸、売買、管理までお任せください。創業51年を迎えた平山町市前でございます。理想の体を目指して丁寧な問診であなたの体に合った施術を行います。旧都早稲田整骨院はこちらでお降りください。都電荒川線ご利用の方はお乗り換えです。都バス、都電、都営地下鉄、日暮里・舎人ライナーを別々の定期券でご利用のお客様は、贅沢定期券の場合割引になります。どうぞご利用ください。次はグランド坂下でございます。次、止まります。バスが止まるまでそのままお待ちください。レギュラーさグランドサイスタです。
が調整いたします。発車します。おつかまりください。了解しました。失礼します。次は早稲田でございます。次止まります。バスが止まるまでそのままお待ちください。はい、ごめんなさい。早稲田